はい、皆さんこんにちは、ペスでございます。サンゴシエイト14回目ですね。やっていきましょう。さあ、攻守へ攻めたい。ええやんか。攻守はここやね。ええやんやね。あれ、攻守って今回ないの？はって言ってるもんね。うん。リゲンさんがね、寝返るんじゃないかというところだけど、おー、ゴランさんもいけそうやけど、あー、他はダメっぽそうやな。ここはね、ゴランさんよりやっぱり、はね、もうほぼ勝ち確になるんですけどね。あぶね、動いてなかったカーソルが。あー、いいかな。厳しいね。リゲンさんだけ行こうか。はい。で、将兵ね。で、こっちに離間。お、シュエツいける。頼む。あー、3か。出陣しようか。いや、縁もないなね。で、文平さんはね、土兵で、宝刀さんは弓のあれが持ってなかったんですよね。銃砲にしておきましょう。銃砲、はい、こんなもんかな。はい、
うん、もうこれでいい。はい、はい、行きましょう。おお、わなか、びっくりした、あんなとこにあったんや。あれは誰だ？ああ、ケンガンさんか。
4回とも成功、素晴らしあれ？まだ人間さんが姿見せてないな。
4000削った。最味方味方味方
OK、倒しましたね。さあ何人来てくれるかやね、あとは。おい、おお、あー、玄関さんダメか。おい、あー、ダメ。ゴイさん来てくれんかった。ゴランさん、オッケー。あ、みんな高いね。はい、ということで、まあもうちょっとだけ一般パートに戻るまでやりましょうか。攻め込んだ。はい、ではね、もう一回ちょっと戦争になりそうですので、今回この辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。それではさよなら。